三途の川の私が取っときな。飯取ったぞ。また目立ちですか。銭にはな、一平恨みがこもってるんだ。お冬さらわれる。初めの敵はゲリーサスケ。お前さんの恨み晴らしてやったぜ。次はどこのドイツをやってくれとおっしゃるんで。残る敵は3人。次の敵はくのいち、如月。
一撃必殺。飾り色の火で出陣。安心するのはまだ早い。せいぜい気をつけな。残る敵は2人。次の敵は小僧赤城。お前さんの恨み晴らしたぜ。俺に任せな。晴らせる恨みお願いいたします。その殺気ただものではないな。三途の川の私だ。とっとりな。仕掛けて殺して日が暮れてか。残る敵は1人。最後の敵は悪徳商人越後屋伝兵衛。行くぜ。
始マークが出たらチャンスボタンを押せ。よう始め。念仏の鉄出陣。案内しやがれ。よし。晴らせる恨みお願いいたします。開始マークが出たらチャンスボタンを押せ。よう始め。念仏の鉄出陣。召し取ったぞ。もうそっと言うよ。